今日は敬老の日です。函館の五稜郭タワーでは渡島・檜山地方に住む65歳以上の人に展望台からの眺めがプレゼントされました。函館の五稜郭タワーでは敬老の日の今日限定で渡島・檜山地方に住む65歳以上が無料、同伴者も割引料金で利用できます。去年おととしは新型コロナの影響で中止となったため3年ぶりの実施です。今日はあいにくの曇り空ですが、祝日ということもあり多くの人が展望台からの眺めを楽しんでいます。20年経つけどね、ここに来てから20年経つけど初めて来ました。上から見るっていうのもね、最高だと思います。65歳以上への展望台の無料開放は午後5時までです。